意と知らない。飛行機から富士山を見る方法。大手航空会社ホームページには富士山が見える座席の案内がある。簡単に言うと飛行ルートが富士山の北側か南側で決まる。例えば東から西へ向かう場合、北側を通れば左の窓側、南側を通れば右の窓側。運が良ければこんなサプライズが待ってます。ちょっとだけ得した気分。天候やルートの変更で絶対ではないので、あとはあなたの運次第。